はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。バイオハザード7、2週目続きをやっていきたいと思います。赤の基盤と青の基盤を手に入れましたので、ルーカスのパーティー会場へ行きましょう。まあ、銃はこのままハンドガンでいいかな。競争弾にはなってないよね。罠をね、解除しないといけないんで、さすがにそれに競争弾とか使うのはもったいないので、赤の基盤と青の基盤をセットして行きましょう。でここら辺は特にアイテムはないので、そのまま進んでいきます。でレッツプレイということで、でこのテレビもね、あのクリアするだけだったら別に見なくていいのかな。いやもう動いてるけどね。イーサン、イーサン、イーサン、イーサン。ルーカスって何歳だ今。いいものを見せてやるぞ。なあこいつを見てみろ。あ、これはあれだな、監視室から撮ってるね。テレビがいっぱいあるとこ、セーブポイントがあったとこっすね。これを何に使う気が知ってない。でここの画面から見て右側のボックスに入れたのか。ルーカスなんでこんなことしてんの。お爪をはぐよくわからん行為。言っとくが、みんながみんな元に戻りたいってわけじゃねえ。なんだなんだよエブリン、あいつに見せてやってたんだよ。元に戻りたいやつばっかじゃねえって、あいつに教えてやろうと思っただけだよ。え、これは演技かな。なんかエブリンに操られたふりをしているEさんですけど。親父がお前らを見つける前なんかにはな、みんなが昔に戻りたいわけじゃねえんだ。だからEさん、Eさん、いいか、お前なんかがいくら必死になってこんなボロ屋の中を探し回っても、お前が手に入れたがってる材料なんてもう何一つ見つけられやしねえよ。イーサン、血清を作りたいか。なあそうだよな。俺んとこに来ねえとな。わかるか。ほら来いよ、こっちに来てみろ。このシステムもすごいよね。くそ、爆発するっていう。ここら辺から罠が張ってある感じだけど、まだか。ハープをゲットしましょう。この部屋からか。あ、ここからだね。なかなかやるね。それに気づくなんて偉いじゃねえか。まあ知ってっからね。バーナーの燃料か。バーナーの燃料はいらんねえ。あとどこにあったっけ。明るいと逆に線が見えづらいとか。こっち側から狙おう。気をつけろよ。そっか、これは3発しか入らないから弾が微妙に少ないな。ハンドガンの弾をゲット、よし。あと何かあったっけ。ここはまだか。で一旦こっち側に来て、こっちか。距離的なのあれもね、よくわからんからね。あっちなんかあるね。で、リペアキットどうすっかな。いらないっちゃいらないんだよね。ハンドガンはだってもうこれで十分だからね。うわー、外したー。ちゃんと狙おう。よーし。おいおい、そうやってあんまり俺をしらけさせんなよな。
いやーだってダメージ食らいたくないからね。いっていって当たっちった。あった今。よくわからん。なんかあったっけ、アイテム的なものはないか。あれ、この箱とか爆発するんだか爆発しないんだかっていうのがね、さっぱり見分けがつかないっすね。ただこれはいや、あるよ。めっちゃダメージ食らったもん。体力的にはまあ緑で大丈夫か。でここからはしごが、はしごじゃなくて階段が降りてくるのか。なるほどね。でここをどうすっか、こうか。でこれはくぐればいいのか。ちょっとひねりが足りなかったようだな。何もかも知り尽くしているからな。何もかも知り尽くしているとか言って、さっき食らったかんな。でアイテムは特に預けるものはリペアキットか。リペアキットは預けておこう、いらないから。こんなもんでいいでしょう。ハーブはちょっと減ってるから、もう一回ダメージ食らったら使いますか。よいよ、パスコードがいるんだろ。撃てよ、もうこっから。そうだな、0814はどうだ。いや待て待て、0621だ。いや待て、違ったな、0514だ。まあこれは全部違うんで、やってみろよ、当たるかもしれねえぞ。でね、もたもたしてると死ぬっていう。撃ってみようか。ほら、これか。これがね、作動するんですよね。でここにいるとうわーってなるみたいですね。扉が開いて先へ進みましょう。ここからモールデッドも確か出てくるんだよね。でこれどっちかが爆発しますよね。どっちだっけ、こっちか。薬液か、もらっておこう。あとはここか。あれ、何も入ってなかったっけ。何も入ってないね。でこれは確か弾薬大丈夫なんだった。ショットガン取ってちょっと競争団に切り替えてある程度行って、こうやって行こう。あれ、罠あったっけ。あ、あったね。出てきた出てきた。いいね、強い。あ、消えた。通常弾があと4発か。これはしゃがんでいこう。ちょっと使うのはもったいないから、しゃがんでいけば大丈夫だよね。よし。でここなんだよね、ここ。ここのね、罠外しがなかなか難しくて、まずこれか。この距離なら大丈夫。であとはこれだ。これはこう、あ、いた。はい、あ、いった。これマジハマるわ。ちょっと待って、ちょっと待って。おお、これも外しそう。いや、ここはいつ来てもハマるな。これ大丈夫だっけ。ダメだ。てか弾がない。アンティークコインをゲット。あとは、あ、これか。アステロイド、アステロイドを使えばよかったかね。もう使っちゃおう、減ってるし。ほら、体力上限アップ。ここら辺からまた出てきたよな。明るいと見やすいね。こっちは来ないよね。もうちょっと前に進むと出てくるかな。
いや、ここ戦闘した気がする。あ、いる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 ね。まずはこいつを倒したいけど、ほら、あー、あいつ強いやつだな。当たらない距離が離れてると狙いがつけらんない。ほら、何、どうだあ、飛びついていくんだ。ここら辺まで近く来ないと、てか頭部を破壊しないとダメか。いや、そんなことない。いや、生きてるね。やっぱ頭部だな。ほら、割と弾を使ったな。まあ、その分ショットガンが節約できたんで、まあよしと考えるか。ここら辺とかね、全く見えなかったからなハーブなんてあったんだ。あと何か、こういうところ、ガンパウダー、まあガンパウダーはあるけど肝心の通常弾がないからね。ここのアイテムは、あとこれか、マグナムの弾、よし。で、こっちがセーブポイントなんで、先にセーブポイントへ行きましょう。ここのビデオデッキは特に再生するものがないので、固形燃料取っておくか。あとは、ショットガンの弾で、アイテムボックスだけかな。ガンパウダー預けて、マグナムの弾も預けて、固形燃料もとりあえずいらない。アンティークコインも預けておく。ショットガン27発か。薬液、ハーブ、預けとか。で、グレランが3発と1発か。牛舎ファイトがね、待ってるからね。じゃあ一旦ちょっとセーブをしましょう。はい、じゃあセーブをしたので進んでいきましょう。扉を開けて、でね、エブリウェア人形が、あー、あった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 、これか。あそこにあるんですけど、弾が、通常弾が一発しかないから、これを外さずに一撃必中、了承系で、こっちのアイテム、これ確か大丈夫だよね。ナイフでいこう。薬液をゲットで、逆側のアイテムも取っていきましょう。これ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 、これも大丈夫なはず。薬液強で、そこから、下に降りて、でこの装置を調べて、まあ、調べる必要はないんですけどね。バッテリーが抜けてますと。で、ここの箱も大丈夫なはず。2階のね、箱がね、確か爆発するんですよね。バーナーの燃料はいらない。今さらバーナーの燃料があってもな。ハンドガンの弾、いいね。ハンドガンの弾は5発か。で、2階に行きましょう。で、そのまんまバッテリーを取って、で、これも大丈夫なはずバーナーの燃料多いな。取ってあれか、分離剤で分離させるか。まあ、そこまで厳密にやりくりしなくても大丈夫は大丈夫なんだけどね。で、これがね、確か爆発するんだよねわざわざ爆発させる必要はないんだけどさ、弾の無駄になるだけだから。で、もうグレランに切り替えとこう。これは下で戦った方がいいのかな、上で戦った方がいいのかな。やっぱりマウントポジションはでも取りたいよな。上のバッテリーをはめて、うわ、で、こっから出てくるんですよね。こっから出てきた瞬間狙い撃つ。いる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 これ今狙うのかな。ダメかちょっと待って、遊びすぎたか。
さあ、ほい。このクソ野郎が。グレネードランチャーってどこに照準を合わせればいいの？やっぱ体に当てた方がいいのかな。例えばどうなの今の。もう一発使おう。ほら。で、あとはもうちょっと競争団に着替えよう。お、今のは効いてるぞ。そうか。ほら。これゲロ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 。ゲロは痛い。ゲロのね回避がよくわかんないんだよね。ほら。オーケー。わりかしあっさりしてるな。汚いここらへん。さて普通常の弾に切り替えて、2階へ登っていきましょう。このボタンもお手製なのかな。なんかすげえ手作り感満載だけど、ルーカスってほんとすげえよな。そう考えると、それでもなんか工作で1位取れなかったからね。世の中にはもっとすごいやつがいるのか。で開けて、これマジモールデッドに見えるよね本当に。薬液を取って、でこいつのメモを見て、1408、次はお前だ。この1408っていうね4桁の数字も毎回毎回変わるみたいなんでね。でなんかここら辺にもエブリウェア人形が、アンティークコインをゲットしてあるっぽいんですけど、どこだっけな、この中だっけ。ちょっと確認を、したいので、あ、全然なかったわ。ここじゃなかった。次はバースデーエリアを越えたところっすね。バースデーエリアも超えちゃいましょう。次のセーブポイントまで、行っちゃいます。これで1階に降りてきて、1階だか2階だか分かんないけど。あ、1階だね。1408だよね。でアイテムを全部預けないといけないんだけど、まあ、とりあえず1408とで、エンターオープン。開かないんだっけ。よう、今度はお前のおつもを試してやるぞ。だからズルック禁止、持ってるもんは全部どっかに置いてこい。ここにアイテムボックスを用意してくれるなんて優しいやつだよな。薬液がいっぱいあるね。よーし、 OK、 じゃあ行くぜ。まずはろうそくをゲットして、あれ？楽しんでくれよ。あ、ここにいるんだっけ。どこに隠れてたんだって言ったよね。ろうそくをゲット、よし。でこっちに来て、まずはスプリンクラーで、このつまみを取るとあれなんですよね。よーし、いいか、ここらでちょっとしたゲームといこうか。と言ってもろうそくに火をつけて、それをケーキに刺すだけだ。イカレ野郎め。おいおい、イーさん、言葉に気をつけろ。子供が聞いてるかもしれねえだろ、どっかで。いや、まあ、これはな、あれかね、なんかエブリンを意識してんのかね。で、このつまみを取ると、この中に入っている石油だかなんだかが垂れ流しになって、まあ、死亡確定ということなんで、これいつできたの。開けとこう。なんでこれ壊れちゃったんだろうね、この壁。で、ここももう
開けちゃいましょう。ビデオで見たやつと全く一緒なんで、これ、これで赤ちゃんみたいな。で、わら人形。あれ、わら人形っているんだっけ、いらないんだっけ。もしかしたらいらなかったかもね。まあ、これは、ボロくなってるね。ガス代ちゃんと払ってんの？わら人形はいらなかったか。まあ、一応燃やしとく。U って書いてあるからね。指、これいらねえわ。ああ、ろうそく、ろうそく。肝心のろうそくを灯さなければ。で、これを燃やしの、大変だよな。全く同じ作りをさ、もう一回作んないといけないっていう。なんか書いてある？書いてあるわけではないか。上とか、なんもないね。あの缶詰とかもう絶対やばいでしょ。賞味期限切れてる。で、これはルーザーなんで、R と OK。で、これは絶対必要だから取るでしょ。これももう一回用意したのか、風船。一個だけ黄色い風船をね、用意しないといけないっていう。バルブハンドルやって、でろうそくにまた火をつけて、で立てて爆発するから、あ、離れられない。これは絶対このシーンをやらなきゃいけないのか。なるほど。このクソ野郎がちゃんと伝わってけ。どっから落ちてきた今。ちょっと取って19秒、20秒あるのか。上から来たよね。あ、こっから降ってきたのか。で、ちょっと離れとこう、さすがに。この間ルーカスは何を思ってんだろう。てめえをぶっ飛ばすバカだったんだよ、この野郎。いない、すでにいなくなってる。これも仕方して大丈夫なんですけど、見ましょう。ミア、ミア、ミア、ミアは生きてるよ。お前は誰だ、どこにいる。私たちはその部屋を出た桟橋の先を、急いで。さてさて、イーサン、お前は何がしたいんだ。お前をぶっ殺す。だがしばしお預けだ。今はまだな。そうかよ、いいか、さっきの爆弾でネタ切れって言うんならもうおとなしく。いや、それは教えられねえな。お楽しみがなくなっちまうだろう。クソ野郎。うん、これであいつの出番はないですね。で、 D 型被験体の頭部を取って、ゲット。見つけたぞ。こっからビデオ撮ってたのかな。こういうアングルでしたよね、多分。実験場の見取り図を撮って、ハッピーバースデーを出た次の扉のなんとかにエブリウェア人形が、あー、ここか。そうだ、アイテム全部預けてるんだった。一回取り出さないと。とりあえずハンドガンだけ取り出しておく。これ G17 でよくない？まずは。で、これを、よし、OK。じゃあちょっとアイテムを取り出して、セーブして、次回はそこからやっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。